練習始めるよ。はい、じゃあまずね、最初にね、得意なやつからやるよ。はい、スピンバック。そう上手だね。もう一回。はい、スピンバック。そう、ちゃんと入って。そういいよ。はい、もう一回。スピンバック。そう、また入ってよ。はい、そう。大丈夫？いくよ。スピンバック。そうね。はい、今度はターンバック。そうだ。すごいね、ちゃんと聞き分けた。いくよ。ターンバック。そう。はい。今度またスピンバック。そういいね。はい。ターンバック。そうだ。そう。ちょっと斜めになっちゃうけど、でもちゃんと聞き分けてるね。よし。はい。じゃあ、コロン君、今度ね、今日はちょっとね、変わったやつやるよ。横に歩く練習しますよ。はい。ついて。きれいについてね。そういいよ。はい。じゃあ、左側行くよ。はい。左。はい。横。そう。はい。左。そう。いいね。そう、上手だね。じゃあ今度こっち難しいね。これおやつでやるからね。はい、こっち。そう。はい、こっち。そうだよ。そういう動きで合ってるよ。そう。はい、そう。いいよ。そんな感じ。そう、足の運びそんな感じだよ。そう。はい、こっち。そう。はい、じゃあ今度こっち。はい、左。こっちはいけるね。そう。左。そう、上手。いいね。はい、じゃあ今度こっちね。はい、口。はい、口。そう。いいよ。そういいね。そうだよ。そういう足ね。そう、いいね。はい、こっち。はい、こっち。そう。そうね。そうだ。そうね。なんとなく分かったかな。よし。これはね、もうちょっと練習しないと難しいね。じゃあ今度はいつもの、ついて。はい、こっちからやるのが、はい、アラウンドだよ。気持ちの。はい、いいよ。はい、アラウンド。そう、これアラウンドだね。普通のアラウンドね。もう一回、アラウンド。そういい子。はい、じゃあ今度ね、こっちからやってみるよ。あとへ。そう、いくよ。はい、よ。アラウンド。そう、上手だね。はい、もう一回、アラウンド。そう、ゆっくりだけどできたね。そう、上手。はい、今度8もやってみるよ。はい、ついて。よ。はい、8。これは普通の8だね。あ、いいの。おやつ気にしなくていいよ。そう、いい子。はい、もう一回、8。そう。動かさないね。そう、いい子。はい、今度こっち。あとへ。きれいについて。そう。はい、じゃあ今度こっちの8。そうよ。そう、上手。そうできたね。はい、いくよ。8。そう、上手。上手できたね。よくできたね。よし、じゃあ最後はゴロンしてね、終わりにしようね。はい、ついて。これきれいにつかないとまっすぐいかないよ。そう、いいね。いくよ。はい、ゴロン。そう、ゴロン。そうだよ。そう、ゴロン。そう、はい、ゴロン。そう、いい子、上手。もう一回いけるかな。はい、ついて。はい、きれいにね、まっすぐつかないと曲がっちゃうよ。はい、ついて。そう。はい、いくよ。ゴロン。そう、はい、ゴロン。そう、いい子、上手。よくできたね。よくできました。